日本は世界が驚くハイペース建造でもが2型護衛艦を建造している中、次期もが2型の2隻分の1747億円の建造費を計上したとの情報をキャッチしました。今回はこの世界も注目の護衛艦次期もが2型の詳しいスペックを見ていきます。少人数化を実現しているもが2型の後継艦で、 AI はもちろん各ドローン搭載になるでしょう。それにVSL 搭載でミサイルなども装備、中国にとっては厄介になるでしょうね。それに海保用にも建造計画中です。2023年12月22日には、日本の現在の岸田内閣は2024年度の防衛予算案を過去最大額となる7兆9496億円とすることを閣議決定し、現内閣の発足時より掲げていた、いわゆる骨太の方針という政策公約を推し進めた形だ。2022年の末に新たに定められた防衛力整備計画では、2023年度から2027年度までの5年間の防衛費の総額をおよそ43兆円とすることが打ち出されており、この水準に則った防衛予算の案の上積みを実施したものと言えるだろう。2022年2月に開始され、間もなく2年目を終えて3年目に突入しようかとしているロシア・ウクライナ戦争を背景に、これまでにない日本の防衛予算案の増額基調は、大多数の日本国民からは、大筋の方向性で賛同を得たものと解釈できる。ただし、未だ大手マスメディアの一部では、世界情勢を反映した物価の高騰や、歯止めのかからない円安の進行を切り口として、結論ありきの防衛予算案の方向性に異論を唱える言説も数多く散見される状況ではある。こうした特定のイデオロギーに基づく政権批判、ひいては、防衛予算案の増額に批判を続ける記事は見かけるものの、日本の置かれた安全保障環境の悪化を鑑みれば、その方向性に進まざるを得ないことは明白であろう。そんな中、年度ごとの防衛予算案の額は、唐突に決定されるものではなく、当該年度の前年の夏頃に、大枠の概算要求が行われて、これを精査した結果が閣議決定を経て、未高に移されるというプロセスを経ている。2024年度分の場合、すでに、2023年の夏頃に概算要求が示されており、海洋国家である日本のとっては、重要な新型の水上戦闘艦の調達予算がそこに盛り込まれており、その額は、新たな FFM の建造費に、1747億円が、2隻分の費用として含まれていた。FFM とは、海上自衛隊の水上戦闘艦の艦首記号を示すものであり、現行では、最新型の水上戦闘艦であるもが、2型で初めて用いられた経緯があり、艦艇の規模を表す、フリゲート艦の FF と、機雷、マイン、多用途、マルチパーパスを組み合わせたと説明されている。ご存知のようなもが2型護衛艦 FFM は、2022年には、3月に、2番艦の熊野、同4月に、1番艦の最上が、神奈川県の横須賀を、母港と裾解体群へ、さらに、同年12月には、3番艦の能代が、長崎県の佐世保を母港とする第13護衛隊に配備させた。以後ももが2型は、4番艦の三熊江後の艦艇が、1年に、2隻ずつ収益を行うサイクルで実戦配備が進められてきたが、2027年3月に、収益予定の12番艦をもって建造が終了することとなり、一時期は、最大で、22隻の建造も囁かれていた点が否定された。このもが、三型の代わりに建造が決定されたのが、新型 FFM であり、もっか、三型同様に、三菱重工業者を主契約企業とし、2024年度から2028年度の5年間のスパンで12隻を新造することが決まり、もが、三型の開業、大型化版と目されている。現行のもが三型護衛艦、FFM は、基準排水量が3900トン、満載排水量が5500トン、全長が 133.0 メートル、最大幅が 16.3 メートル、深さが 9.0 メートルの規模を誇り、阿武隈型汎用護衛艦 DD を代替する目的で導入されたものだった。
ちなみに、阿武隈型汎用護衛艦 DD は、基準排水量が2000トン、満載排水量が2900トン、全長が 109.0 メートル、最大幅が 13.4 メートル、深さが 7.8 メートルの規模であったため、もが、身型はかなり大型化されたと言ってよいだろう。加えてもが、身型護衛艦 FFM は、その大型化した船体に、従来は、掃海艇が担ってきた役割である、機雷の敷設と除去の能力をセットで付与されており、この多用途さが、今後の海上自衛隊の水上戦闘艦に求められたと解釈されてきた。一方、2024年度の防衛予算の概算要求から建造が確定した新型 FFM は、基準排水量が4,500から4,880トン、全長が 142.0 メートル、最大幅が 17.0 メートルといった規模感となるものとアナウンスされている状態である。これは、現行のもが身型護衛艦、FFM をベースに、さらに大型化を図った仕様と見て取れるが、これまでの発表では、乗組員数は、同様の90名体制であると示唆されており、さらなる精進化を念頭に置いていることが伺える。もが身型護衛艦、FFM では、主兵装の一つである VLS、垂直発射艦は、マーク41が16セル分が想定されていたが、新型 FFM においては、その数は現時点では明確にされておらず、船体の大型化に伴い増設される可能性も残している。防衛省側からは、新型 FFM においては、この VLS、垂直発射艦から現在開発中の1-2式地対艦誘導弾等の能力向上型の艦艇搭載型となる艦発型や、新型の艦対空誘導弾といった国産のスタンドオフミサイルの装備化を視野に入れている。これに加えて、新型 FFM では、もが身型護衛艦、FFM を超える追戦攻撃能力の付与も指摘されており、こうした攻撃用の兵装の強化を鑑みれば、諸外国でいうところのミサイル、フリゲート艦、FFG に該当する艦用であるとも思われる。新型 FFM の建造企業として選定を受けた三菱重工業者が示したイメージ図によれば、同艦のマスト部には、光学複合センサ、多機能レーダ、ミサイル管制装置が個別に記載されており、ミサイル兵装をより重要視していることの証左でもあろう。この点からも、新型 FFM は、もが身型護衛艦、FFM をベースとして拡張しつつ、より攻撃力を重要視している艦艇だと言えそうで、護衛艦の中心戦力として、さらなる多様化が、その点でも進めれると考えられる。現在のもが、身型護衛艦、FFM の建造は、主契約者たる三菱重工業者の中崎造船所と同社の系列の三菱重工マリタイムシステムズ社の玉野本社工場の2カ所が請け負っており、海上自衛隊の艦艇の建造が限られた企業でしか行えないことは否定できない。今後の新型 FFM の建造に関しては、主契約者たる三菱重工業派に変わりはないが、その下請けには、いすも型ヘリコプター搭載護衛艦等を建造した実績を持つジャパンマリンユナイテッド社が決まっており、少し体制が異なる。一部の日本のマスメディアの中には、未だ防衛産業に従事する企業を指して、政府と癒着、結託し、利潤を吸い上げるかのような悪意に満ちた描き方をする例も見られるが、そもそも、日本の防衛産業は、決して儲かるような構造ではない。限られた防衛予算で必要な装備品を調達するため、各防衛装備品の価格は、多額な利潤を上げることが可能な額とは程遠く、多くの企業が、この分野から撤退する傾向は長らく続いており、艦艇のような大型装備品については、なおのことである。もっと言えば、アメリカのような2022年度の軍事費がおよそ8769億ドル、実に、世界全体の軍事費の4割弱に及ぶ軍事大国であっても、そうした傾向は強く、単体では儲けることが困難なため、合併や統合を繰り返している。昨今では、ロシア・ウクライナ戦争で、使い捨ての簡易なドローン兵器の投入という要請が認識され、そうした先進の技術が、不要な小さな分野においては、新規参入も促進される傾向もなくはないが、大型の装備品では、そうはいかない。それを考えれば、
三菱重工業社やジャパンマリンユナイテッド社は、日本の生命線たる海上自衛隊の水上戦闘艦の建造を担ってくれているほかに、大体の効かない存在であり、個人的には、感謝の感情しか抱きようがない。これは、潜水艦の建造を担っている三菱重工業社と川崎重工業社についても同様であり、これらの企業の協力なくして、日本の安全保障は成り立たないことを、今一度、胸に刻んでおくべきだろう。